元気が出る大チャンネル。大チャンネルご覧の皆さん、北川大輔です。今埼玉県埼玉市浦和駅に来ています。いい天気です。浦和といえばサッカーですかね。目の前ではそうですよ、伊勢丹。今日これからテレビ埼玉さんのテレビの番組、北川大輔、鈴木若の歌なべ歌謡曲の収録なんですね。4月から始まってこれで何回かやっていますけど、歌手の皆さんゲストにお招きしながら楽しい番組を作っています。今日は密着動向ということでお付き合いください。よろしくお願いします。大チャンネル。さすが浦和ですね。ブランドがいっぱい並んでいます。伊勢丹。デパートの目の前にはこうやって浦和レッズの選手たちの足型、手形、ね、並んでいたりありますね。浦和レッズ盛り上がってます。かわいいオブジェ、うなこちゃんです。うなぎのかば焼きの発祥はこの浦和だそうです、ね。浦和駅から歩いて1分、ビッグエコーが来ました。第一交渉の協力があってこの番組ができてるんですけどね。まずは1曲、家族。早いもんだね、もう正月か、あっという間の一年だ。おふくろ自慢のつるし柿、食べれば広がる幸せが、家族が揃えばにやかい、それだけでそれだけでいいもんだ。それでは収録行ってきます。はい、飛んだ。いらっしゃい。おはようございます。おはようございます。お世話になります。おはようございます。お世話になります。おはようございます。おはようございます。はい、スタッフの皆さんおはようございます。おはよう。佐藤さんです。大木さんです。原さんです。森さんです。おはようございます。よろしくお願いします。イエーイ、頑張ります。あ、ありがとうございます。ありがとうございます。よろしくお願いします。ご紹介させてください。若さん、今日もよろしくお願いします。よろしくお願いします。よろしくお願いいたします、はい。いい番組ですよね。そうですね、すごい楽しいですよね。はい、はい、若さんのいいところと言ったら、あ、本当ですか、うん。埼玉と群馬テレビさんとね、2つの2曲で今ね、ネットでやりますけど、すごいいい番組です。あと、ケーキがね、モーニングケーキです。それ楽しみにしてますけど、よろしくお願いします。よろしくお願いします。よろしくお願いします。ここが今日の楽屋になります。カラオケルームなんですけどね、こんな感じですね。これが今日の衣装になります。ネクタイこんな感じです。見てください、こんなにおはがき届くんだよ。嬉しいですね。ありがとうございます。そして第5回埼玉歌謡祭インミューズ、こちらでイベントがあります。2023年11月の9日ということでね、今回ヘッドになってるので北川大輔が司会をしながらこのコンサートを進めていきたいと思います。お楽しみ。お願いします。ご紹介だけさせてもらっていいですか。柳田さんです。イエーイ、ありがとうございます。よろしくお願いします。今日一戦ですね。柴田さんです。カメラの柴田さんです。司会司会がそして山下さんです。よろしくお願いします、ね。番組はもうこうやってケーキのお目覚の用意までしてもらったりとかね、これ若さんがお花を用意してもらって、こうやってね、お花をいけたりされるんですけどね、いいですね。ゲストの CD があって、とってもいい番組を作ってもらってます。今日は意気込みを、今日は気合入れます。今までで一番いい番組を頑張ります。と毎回言います。そのつもりで頑張ります。よろしくです。おはようす。イエーイ、水木ちゃんだ。おはようございます。よろしくです。ありがとうございます。おはようございます。エクボと刃とリーゼント、とってもいいやつ、北川大輔です。そしておはようございます。片役部の鈴木和歌でございます。和歌さん、おはようございます。ありがとうございました。本人です。ありがとうございます。ありがとうございます。ありがとうございます。あ、おはようございます。ゆみちゃん、おはようございます。りゅうくん元気？あ、元気です。あの、ワンちゃんね。
ぬいぐるみね。今日はよろしくです。ありがとうございます。おはようございます。おはようございます。山口ひろみちゃんです。今日はよろしくです。ありがとうございます。元気だった？元気。よかったよかった。ちょっと微妙に色が合ってますね。よろしくお願いします。今日よろしくです。ありがとうございます。今日さんなりお世話です。ありがとうございます。ですありがとうございます。ありがとうございます。よろしくお願いします。ありがとうございます。マチコさんでした。ありがとうございました。ありがとうございました。いやー、サマーから単二度目結局はして本当にありがてことだけありがとうございます。青森弁全然単二目よー単二目よー。コリフェルクです。よろしくお願いします。元気だった？おかげさまで。よかった。なんとかですけどね、頑張ろうね。はい、頑張ります。よろしくです。よろしくお願いします。元気です。よかった。ありがとうございます。はい、忙しいよね。いや、だんだんとね、このコロナ禍も落ち着いてきましたんで。そうだね、今ね、全国行かせていただいてありがたいなと思ってます。保坂武さんの門下生でね、はい、今あのゲスト3人で ね一緒に、ね、頑張ってるもんね。頑張ってます。はい、今日よろしくです。一問頑張ります。よろしくお願いします。おはようございます。浅野美穂ちゃんです。おはようございます。よろしくです。今日は楽しみです。はい、ありがとうございます。おはようございます。藤原玲さんです。おはようございます。今日よろしくお願いします。ありがとうございます。はい、恥ずかしがり屋です。素敵な方です。よろしくお願いします。清水節子さんと、そして高橋信さんが今ご一緒です。どうも、おはようございます。はい、いろいろお世話になりました。はい、ありがとうございます。よろしくお願いします。イエーイ、ファイト。すいません、暴走家岡井裕さん、おはようございます。よろしくです。今日お世話になります。ありがとうございます。イエーイ、ありがとうございます。はい、クラウの後輩、まなちゃんです。おはようございます。今日よろしくです。ありがとうございます。はい、頑張りましょう。頑張ります。あ、岡さん、ありがとうございました。こちらこそありがとうございます。すごい楽しい番組で、もうおかげさまでいいですよね。いや、もうゲストのみんなもね、クラウ楽しくこう盛り、いろんなお話が聞けたりして、うちらも勉強になるし、若さんのような、ね、笑顔にいつも支えられてです、ね、もう大ちゃんに助けていただいてますよ。ありがとうございます。テレビ埼玉さんの番組、そして群馬テレビさんの方で放送ということでね、はいはい、まずは埼玉テレビさん、テレタマさんが日曜日の朝8時、そして群馬テレビさんが木曜日の8時15分、そして金曜日の8時15分が再放送ということですね。はい、いろんなお話、ネタをいっぱい用意して、これからも番組よろしくお願いします。はい、ありがとうございます。ご覧ください。はい、ごきげんよう。さよなら。ごきげんよう。気をつけてどうぞ。この動画が良かったと思われる方はいいねボタン、そしてチャンネル登録お願いします。